はい、おはようございます。こんにちは、こんばんは。両人と申します。皆さんからいただいたリクエストやっていく企画、やっぱり俺縛ります。はい、今回の縛りはですね、ドラコンサプレッサー、これ素手だ。ドラコンサプレッサーでございます。まあ、スナイパーライフルのセミオとブレが少ないという、このスナイパーライフルなんですけど、これにまあサプレッサーつけてね、運用していきたいなと思います。飛んだね、今ね。 OK、強い。マジ強いな、これ。ほんと ピュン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 出る。いや、うん、まあ、一発で仕留めへんからな。それは仕方ないとはいえ強いんよね、これが。またラグいね。おお、ロケランで2発倒した。すげえ、2人倒したね。強くねえか。強くねえか。これマジ強いな。一応後ろリスはちょっと NG かな。一気に後ろリスになるのはマジで NG。 リス変わりますよみたいなカウンターがあればいいのにな。ヘッドショット一発でございます。サプレッサーつけてても一発の時あります。音こそキモいけど強いんよね、これ。外役プレイするやったらマジでこれおすすめですね。気持ちいい。気持ち悪くない。いや、強いってマジで。いや、ほんとマジで強いってこれ。顔出してこない。みんな顔出してくるよな。グリッチで覗いた後絶対一回顔出すよね。わかるわかる、気持ちわかるよね、それ。俺もやるもん、それ。たまにこっち来るかな。2階登ったかな。やめとけやめとけ、お前まだいるやんけ。強い。あそこに伏せてるやついるな。これ強い。ハードか、これ。涙目でしょ、これ完全に。これ縛りプレイか、これ。リクエストやけどさ、強いんだって。この武器自体が強いもんだって。ドラコンっていう武器はまず強いんよね。そう、まず1として。でスナイパーライフルでサプレッサーつけて、まあほぼ確定2発なんですよね、これ。確認ですよ、確認。ありえね、強すぎる。強い。適当に撃つだけだなる。なんだこの武器。これあとで暴言メッセージ不可避ですな、これ。冷静にキルすればそれは当たるわな。暴言メッセージ不可避ですな、これは。辛いぐらい暴言メッセージ来そう、これ。あ、いや、死体だった、あれ。伏せてるやつが敵やと思ってんけどな。こっち。ブラストサプレッサーでブーストの音消してるからね。位置が分かんなかったでしょ、きっと。うん。うん。強いな、これ。実況することねえな、これ。問答無用の強さ。一応一周された。エイムが悪い。とりあえず2発打ち込みは勝てるんでね。絶対2回いるんよね、これ。フラリスか。実況することがないぐらいこの強い武器って他にありますかね。ちょっと強すぎねえか、マジで強い。ちょこまか動くときはちょっと苦手かな。ちょこまか動くときはちょっと苦手なのかもしれないな。
リロードしようか。あと10発しかない。なんだこの武器マジで。なんだこのリクエスト。ガチ強えなマジ。なんだろう、サプレッサー許可されたんかな。なんなんでしょうね、マジで強いんだが。こっち詰めてき、あれ詰めてきてない。いるやん。OK。頭一発です。サプレッサーつけてるのに頭一発です。強くねえか。赤点が出ねえし、音も場所も今場所もわからんけど、なぜか2発で倒せるっていうこの最強の武器。いやこれ鬼畜ですな完全に。まあ、これと同じようなことがシーバとか MX ガランドでもできますね。まあただどうなんでしょう。ドラゴンの方がいい気がするけどね。まあアタッチメントかなり食いますが。どうなんでしょうね。あ、ぶち抜かれた。さすがにぶち抜かれますね。いやちょっと待ってくれ、これガチ強えな。いやこれは暴言メッセージ不可避です、完全に。まあでもね、僕は今回はリクエストを受けただけなんでね、まあ僕は関係ないと。まあリクエストした人にね責任を取ってください。ということでご視聴お疲れ様でした。縛りリクエストに関しては Twitter や動画コメント欄にて気軽に募集してますので、もしよければ声かけてください。では次の動画でお会いしましょう。バイバイ。